4月第4聖日にあたっております。先週の1週間の歩み、はい、月曜日は大船渡に行ってきました。はい、大船渡、カメリアホールに行って、はい、そしてそこで映画伝道を行いました。多くの人たちが来ています。本当に感謝しております。ユネスコの大船渡会長さんはじめ、市会議員さんやまた学校の先生やいろんな方々が、また年配のご夫妻がね、忠実に来ておいてくださって感謝しております。またおじさんたちやまた外国からの地元にいる宣教師たちも来てくださって大変感謝をしております。火曜日は県公会堂、岩手県の公会堂ですね、そこで映画伝道しました。大船渡は、はい、タイタンズというアメリカの高等学校の白人と黒人のこの問題、はい、それに、彼らが勝利したというこの物語ですね。実はですね、はい、そして火曜日は県公会堂で映画会をいたしました。はい、ここでもやはり県公会堂もいつも、はい、決まった人たちというか新しい人たちもまた来てくださって、大変感謝しております。看板を見て来ましたよという方がおられてですね、ありがたく思いました。はい、県公会堂の映画は、はい、ラマンチャの男というラマンチャの男、はい、有名な俳優さんが一戦かみ合っているこの物語ですけど、これは、ドン・キホーテの、ね、物語ですね。はい、ラマンチャ、はい、人間の、まあ、言うなら理想というか、はい、信仰の、はい、神様が抱えている理想を信ずると追い求める、どんな中にあっても、どんな現実がどんなに苦しかろうとも、その理想に向かって喜びを持って感謝を持って信仰を持って進んでいくという、そういうこの素晴らしいテーマが土台になっております。そして金曜日は田沢湖に行ってきました。田沢湖は安倍さんご夫妻と、そしてまた田口さんご一家も来てくださって大変感謝をしております。金曜日の物語は、これは天使に、ラブソングというね、天使にラブソング、大変素晴らしい、これもやはり実話が土台になっているようですけれども、はい、田口さんのお父さんは初めてではない、もう2回目とか3回目とかおっしゃっておりました。はい、大変素晴らしい、これも、はい、映画だと思っております。はい、天使にラブソング の、はい、この主人公の黒人の女性がですね、今ザンビアにいる、そして最近牧師の奥さんになった カリンさん道江牧師が今カリンさんカリンさんにすごく似てるっていうのでね、カリンさんよりちょっと 太めの、はい、女性なんですけれども、はい、その方の素晴らしいこの、黒人ゴスペルといいますかね、そしてまた彼女が、修道院に入って、そして修道院の婦人たち、尼さんたちを指導して素晴らしい賛美をするという、ね、ローマ法王の前で賛美をするという最後は、はい、物語でした。はい、ということで、はい、田沢湖の働きが継続しておりますことを感謝します。